立派な桃でございますけども、実は北海道産なんです。ただ美味しいだけじゃないんですよ。今日はね、この桃の持つパワーや楽しみ方をご紹介します。ふっくら可愛い姿とみずみずしくとろける果肉、古くから愛されている桃は8月から9月初めにかけて多く出回ります。本州産のイメージが強いですが、北海道でも果物の栽培が盛んな道南の七飯町や壮瞥町、そして余市二木町などで作られています。こちらは二木町のキノコ王国に併設された農家さんの直売所ファームランド二木なんですが、桃ののぼりが立っています。で、中に入ると、はい、ありました、桃。こちらにも桃、いろんな場所に、はい、そして桃、はい、で、余市さん、二木さんと書いてあります、はい。そして二木町の国道5号線沿い直売所通りには桃ののぼりがあちこちに。その中のこちら瀬尾観光農園を覗かせていただきますと、箱に入った立派な桃がずらーり。一つでいいからちょうだい。うち全部で15種類植えてます。今のところうちは9月の中旬まで、でも昔からもう農家には一本必ず桃の木があって、みんな自分家で消費するような感じで植えてましたね。さらに余市町ではこんなお店もあるんです。余市リキュールファクトリーさんなんです。余市で採れるほとんどの果物をリキュールにして、はい、そして品種別、農家さん別にこのようなおしゃれな瓶で販売しているお店なんです。そしてこちらにもありました。綺麗ですね。なんかこちらが余市町の、桃のリキュールになります。果汁はですね 50% も入ってまして、桃をそのまま食べている感じ。お酒として飲む他にもですね、アイスクリームにかけたりとかができます。そんな余市町で35年前から桃を栽培している砂川果樹園を訪ねました。こちらでは採れた果物をここで直売する形をとっていらっしゃいます。桃を見せていただきに来ましたが、わあ、すごい、素晴らしい、立派な桃ですね。これは今朝午前中に収穫したものなんですよね、はい。早速果樹園に案内していただきました。すでに収穫を終えたさくらんぼ畑の横を歩いていきますと、その先に、なんかあの辺がすごい鈴なりになってますね、はい。わー、綺麗綺麗、すごい。これは、これはね、これから収穫する暁っていう種類なんですよ。綺麗ですね、色づいて、本当だ、もう収穫法できます、これ。だからちょっと小玉ですけどね、はい、これ大きい感じしても手のひらいっぱいですこれ小玉なんですか。これで小玉なんですか。同じ感想だけど北海道で桃の栽培っていうのはどうなんですか。いや、これからはやっぱり温暖化のせいがあって、むしろね、晩生種も取れるようになってきてるんでね、むしろ味のいいものは取れると思います。桃の木は約150本、そしていろんな品種があったんです。まずこれは暁と言いまして、果肉が赤みを帯びていて上品な甘さが人気です。で、こちらはマドカです。ちょうど今時期に収穫を迎える桃で、果肉がしっかりしていて果汁が多いんです。で、黄色い桃もありました。名前は月明かりです。濃い黄色の果肉で甘みが強いのが特徴です。おつな名前ですね、はい。そしてね、面白い名前の桃もあったんです。面白い、驚きがこれですね。はい、なんと驚きという桃の木なんです。ややこしい、ややこしい。これが驚きっていう種類なんですよ。驚きですよ、ね。いつまで経ってもね、ガリガリな桃なんです。ガリガリってのは？ガリ、硬いの。あ、硬いんですか。ずっと硬い桃。そう、味が薄いんですね。とにかくガリガリ、大根みたいな。そんな硬いんですか。はい、なんか硬い桃が好きな人に好まれるそうですが、驚き桃の木、山椒の木でした、ね。驚き桃の木20世紀って番組終わりましたね。さて、息子さんの和幸さんです、桃はデリケートなので収穫は気を使うんだそうです。
ちょっと引っ張りながら回すみたいな。お、はい、はいはい、手に力入れない感じ。そう、握らない感じで全体をつかみながら収穫するっていう感じです。そこでもやっぱり重ねないように。そうですね、重ねないようにだからあんまりそのね、たくさんに1回に収穫できないんですけど、はい、はい、そう転がらないように、はい、優しくですね。非常にデリケートな果物なんですね。そうですね、ぶつかるとね、そこから茶色くなったりしてしまうんだそうですよ。丁寧に丁寧にって大変ですね。はい、こうして大切に収穫した桃の食べ頃の見極め方を砂川さんご夫妻に伺いました。桃っていうのはこちらの方からだんだん軸してくるんで、うん、上の、ね、軸の部分が青み抜けた状態であればそれなりの状態ということで、はい、この2つだと左の方が食べ頃なんです。そうなの？はい、右は軸の周りが青いので青みが、ね、あるのでまだ早いんですね。全体の量じゃなくてその軸の周りを見たんですか？はい、そうですね、そこを見るといいということですね。はい、やっぱ色見て、色見て、うん、はい、そして桃のいい匂い、香りがするの で、 ですね、そう、桃のやはり香いい香りでしょうね。はい、はい、はい、で砂川果樹園さんから食べ頃の桃を送っていただいたので、はい、福永さん、村雨さん食べてみてください。いやー、砂川さんどうもありがとうございます。いただきます、はい。まあ、よく言うんですけども、おじさんは大体桃が好きっていうこれ福永調べですけどね、これ、はい、これは赤月という品種で上品な甘さが特徴なんですが、はい、フォークがスーッと滑るように入ってくるんですよ。はいはいはい、いただきます。いい香りしてる。おいしい。甘さもしっかりしていて、ね、でも爽やかな香り、とろけていっちゃう感じ。本当に幸せな味ですよね。で、甘みの後に確かちょっとこう爽やかな、はい、若干の酸味もあったし、非常にバランスがいいっていうか、はい、そうですね、おいしい、いくらでも食べられる。で、これおいしく食べるヒントなんですが、食べ頃になるまでは常温に置いて食べる 2,3 時間前から冷やすといいということでした。甘い、美味しいですね。さて、この後は桃のパワー、そして上手な剥き方というのを専門家に教わってきました。夏の疲れがたまった今、実は体のために桃がとってもいいんです。酪農、はい、学園大学名誉教授の石井里美先生に教えていただきました。まず果糖が入っているので甘いんですね。で、甘いと疲れを取る、これって皆さん結構パッと連想されると思うんですけれども、甘いだけではなくて食物繊維が入っています。特に食物繊維の一種のペクチンが豊富で、疲れた腸の働きを和らげてくれるっていう働きをします。あと意外なんですけれども、桃にもクエン酸入っていまして、本当に疲れを回復させる働きっていうものができますので、お薬ではなく食べ物から取るとてもいいんではないかと思います。そうね、こんなに美味しいんだから。はい、そうですよね。でも桃ってね、剥き方に苦労している方も多いんじゃないでしょうか。そこで次に訪ねたのはこちらです。江別市のレストランベーカリー&ベジフル町の木です。こちらの店長の竹井田直子さんは北海道で唯一のベジフルカッティングプロフェッショナルの資格をお持ちで、このテクニック素晴らしいでしょう。はい、カッティングのレッスンもお店で開いているんですよ。そんな素敵なことになっちゃうんですか。はい、で今ちょうどお店では桃のアフタヌーンティーセットをいただくこともできるんです。要予約になりますが、桃が丸ごと半分乗ったパフェとか、桃の焼きタルトも味わえるんですよ。焼いちゃったらもっと甘くなるんじゃないですか、これ。そうですね。今の時期だけのお楽しみです。で、桃の剥き方教わりました。はい、まず、はいはい、まずですね、こちらの線に沿ってナイフを入れて一周します。はいはい、次に、桃はデリケートなので、両手で優しく包み込むように、そしてこのままひねります。はい、はい、あ、はい、はい、こんな感じで、あ、ナイフを鉛筆持ちにしていただいて、はい、はい、こちらの種の周りにナイフを差し込んで一周します。はい、こう簡単に取れますね。はい、綺麗にできます。はい、はい、あとはこの半分の桃をさらに2等分して
さらに3等分のくし切りにします。そしてこんな風に一気にこう皮を、あ、はい、あのまな板につけるようにしてナイフで一気に皮を剥きます。手に持つとつるんとこう滑っちゃったりとかしてね、これ、はい、あのこのようにするとデリケートな桃を崩さずに食べやすく仕上がるということなんですね。でさらにもう一つ、桃のフルーツサンド作りというのを教えてくださったんですが、実はここでもう一つ上手な剥き方というのがありまして、桃がうまく熟していると皮がスルリと剥けやすいんです。のナイフの背で桃をこすっておいて、でヘタの方から皮を剥くとスルリと剥がれていきます。剥くというか剥がすって感じ。そうですね、はい、熟しているとこんな感じになりますね。で剥いた桃はレモン汁につけると変色を防ぎます。でフルーツサンドはこの半分の桃を使います。まずラップの上に食パンを置いて、生クリームでもカスタードクリームでもいいですからクリームを塗ります。でですね、真ん中あたりにクリームを積み上げまして、はい、ここに桃の穴をなるほどはめるようにパカッと合わせます。なんと贅沢な、はい、さらに全体にクリームを塗っていきまして、はい、たっぷりと塗りますよ、はい、そしてパンを乗せてラップでくるんで2時間冷蔵庫で寝かせます。そしてラップごと切ります。切るときに一回で決めてもらいたいんです、はい、桃の扱いってもう割と一回で決める気持ちでそうですね、いた方がいいですね。そうですね、もう一回で、はい、迷いは禁物。そうですね。で出来上がりはこちらです。切り口も綺麗ですしね、あのやっぱり桃熟してるとクリームとも溶け合ってしまうんですね。あ、クリームの甘さにも負けない。つい私今エアーで食べてますね想像して本当に冷やして食べると最高ですよ。食べたかったな。そして今回訪ねた余市の砂川果樹園にも美味しいものがあったんです、はい、実は果樹園の前で桃のスムージーがいただけるんです。では桃のスムージーをお願いします。わ、はい、かりました、はい、こちらが桃の当園の桃ですね、あの煮詰めてピューレにした桃なんですよ。この桃のピューレと果樹園特製の蜂蜜を入れまして、そして氷を入れて回します。桃のスムージーです。はい、わー、ありがとうございます。はい、砂川果樹園さんオリジナル桃スムージー、あー美味しそう。自然の桃色が優しいスムージーです。いただいてみました。はい、あ、もうずっと飲んでいたい美味しい。美味しいですか。冷たいし、もうほんと桃そのもの、はい、やっぱり果樹園ならではの、うん、あの桃の、はい、いっぱい使ってます。そうですよね、はい、桃を買いに行かれたらスムージーもぜひ味わってください。夏の疲れに桃を食べてください。はい、ということでありがとうございました。ありがとうございました。本当に美味しい桃、はい、本当に幸せな味ですよね。もう今エアで桃スムージーを飲んでました。いや、桃万歳ですね。本当万歳です、はい、ですからこの雨がねちょっと心配なんですけれども、うん、やっぱり収穫のタイミングをね、はい、あの見計らいながら、うん、あの苦労して取ってくださってるんで本当に大切にいただきたいですね、はい、本当にでもあの美味しいのはもちろんなんですけど、夏の疲れを取ってくれるのはそんなパワーも秘めているっていうところが嬉しいですね。だから食べたくなっちゃうんですね今夜あたり皆さんいかがでしょうかね。